はい、本日はですね、ユニクロのエアリズムを紹介していきたいなというふうに思います。ではそれが早速ですね、こちらになってて、エアリズム、ちゃんと言いますね、エアリズムコットンクルーネックティー半袖ということで、今こっちに M サイズと S サイズ、2点あります。で、まあ今回ですね、これをレビューするきっかけっていうのがですね、まあ視聴者の方からエアリズムのコットン T シャツをレビューしてくださいって結構来てて、でも今更結構みんな動画出してるのになんでかなと思ったら、まあ多分僕が喋るってことは、多分機能的なこととか、なんで通気性があるんかとか、なんで柔らかいんかとか、どうやって吸収性とか速乾性が出てるんかっていう、多分そういうところが話していけばいいんかなと思って、まあ一応今からお話はしていく流れになるんですけど、まあそれだけじゃなくて一応サイズもちょっと違うのを持っとったらいいかなと思ってお話していこうかなと思います。では開けていきます。はい、とまあこんな感じで出して、ちょっと畳んでたんでシュワクチャなんですけど、ちょっともうそこは関係なくお話していきたいなと思います。でですね、この T シャツってもともとエアリズムって言って肌着やったんですよね。で僕もあんま知らんくて、こう調べていったら、エアリズムって肌着なんやと思って、でこれ肌着なんかなと思ったら、一応肌着ではなくて、これは1枚でも着れるようとして発売はされてるんですけど、まあこれがめちゃくちゃ機能的な理由っていうのがもう明確に1個あるんですけど、まあそれが何かっていうと、これを作ってるのがユニクロともう1社が共同で作ってるんですけど、そのもう1社っていうのが東洋レイヨンっていう、もう日本の繊維といえばこの会社っていう会社がこの開発に携わってるっていうことで、まあそれは東洋レイヨン入ってきたらそれはかなり機能的になるやろうなって、まあ生地が好きな方からしたらわかると思うんですけど、まあそういう有名な生地のメーカー、日本のメーカーが入ってるっていうことなんで、めちゃくちゃ機能的に仕上がってるってことで、まあこの後はもう僕実際着ながらお話ししていきたいなと思うんですけど、今日お話しする内容というのがですね、まず一つ目っていうのが特徴をお話しして、まあこういう特徴ありますよねみたいなんで、この理由はこうこうこうですよみたいな話をしてって、次にデメリット、まあそれがあるがゆえにこういうところがちょっと弱いですよみたいな話をして、でその次はまあ似合わない人というか、こういう人はあんまりおすすめじゃないかもしれませんみたいな話をして、まあ最後に僕の着用動画を見てもらいたいかなというふうに思いますので、その順番でお話していきたいなというふうに思います。でこちらはですね、今回ジャスト目のサイズのエアリズムコットンティーってことなんですが、あのオーバーサイズのタイプもあるみたいなんで、オーバーサイズがお好きな方は5分丈の方があるので、それを購入したらいいかなと思うんですけど、まあ早速着ていきたいなと思います。はい、ということで着用しました。これが M サイズなんですけど、やっぱり触り心地とかはまあめちゃくちゃいいですよね。でも後でまた話をしていきたいんですけども、もちろんあの乳首の方のちょっと形とかもちょっといろいろ話をしていきたいんですけど、まあ、このエアリズムのコットン T シャツってお持ちの方結構多いと思うので、まあ、ざっと紹介すると、肌触りが良くて通気性が良くて吸湿速乾性があるというところの、もうこれがユニクロが歌ってる通りやし、実際着てみても、あ、そうやなって思う方も多いと思うんですけど、まあ、それの理由っていうのがなんでそうなんかっていうのを多分僕は求められてると思うので、一応今から話はしていくんですけど、まあ、ちょっと話飛んじゃうんですけど、僕のこの動画見てから服買いに行ったりとかした時に、こうタグを見るようになりましたって言ってくれる人がいてて、タグ見て繊維が何パーセント、繊維が何パーセントやからこうやなとかって思うようにしましたっていう人がいてて、あ、嬉しいなと思って、僕も結構繊維とか見ながら、あ、これ洗濯めんどくさいなとか、あ、これシワなるなとか、いろいろ思いながら買ったりしてて、嫁にもそれシワなるからやめときとかドヤ顔で言ったりするんですけど、まあ、そういう風にこう服のことを分かって買うようになりましたっていうお声いただいて、あ、嬉しかったんで、まあ、こういう皆さんがよく買ってあるエアリズムにも繊維の秘密とかもあるので、まあ、その辺のお話をしていくんですが、まず肌触りなんですけど、肌触りがいい理由っていうのがですね、これもまあ明確なんですけども、この生地の糸が細いんですよね。で細いっていうのはまあどういうことなんかというと、もうめちゃくちゃ細くしてるので、こう当たりが柔らかなんですけども、まあ、髪の毛でいうところのもう剛毛おじさんと赤ちゃんっていうのを考えてもらったらわかるかなと思うんですけど、剛毛おじさんはめちゃくちゃ太い髪の毛なんですけど、赤ちゃんの髪の毛ってふわふわなんですよね。でそれってなんでかって言ったら細いんですけど、要は細い髪の毛ってあれだけ触ってもふわふわな感じで、剛毛おじさんの髪の毛もイガグリみたいにブワーンって出てるんですけど、あれはやっぱ触ると痛いんですよね。まあ、だからおじさんって嫌われてるのかちょっとわからないんですけど、まあちょっとまあ僕もいずれおじさんなのか切ないんですが、まあそんな感じで毛が細いってことは、それだけ触り心地がいいっていうのが、まあ赤ちゃんの髪の毛とおじさんの毛でわかると思うんですけど、それと同じような感じで、普通の糸よりもこれは細い糸を使ってる、要は赤ちゃんみたいに糸を使ってるので、着心地が柔らかかったり、この肌に当たっててもなんかこう滑らかな当たり心地がするっていう理由がそれなんですよ。で逆におじさんみたいな糸を使ってる T シャツで、どんな T シャツっていうと、例えば US コットンって言ってもうガシガシした T シャツがあって、結構糸が太いんですよね。そういうのってやっぱり着心地も硬いし、当たっててもガシガシ当たってる感じすると思うんですけど、これとかはエアリズムとかはもう本当に細くて1/12、普通の糸の12分の1とかまで細くされてるらしいので、まあそれができるっていうのが最初に言った東洋レイヨンっていう会社なんですけど、まあその会社が入ってるから、まあ、こんだけ着心地がいいとか触り心地がいいということになってるのが、まあ触り心地の
秘訣ということになってます。で、次がですね、通気性ってことなんですけど、まあ、通気性が普通の T シャツよりいいってことなんですが、まあ、それも先ほど言ったみたいに、糸が細いので、まあ、糸が細いってことは、それだけ風が通る隙間があるっていうことで、通気性がいい。で、逆に、ゴーモおじさんの、まあ、そのギュッと目が詰まってる US コットンみたいな感じのやつって、どうしても生地が分厚くて、夏場って風通らへんから暑いのってあると思うんですけど、まあ、それが本当にその例で、通気性がいい理由は何ですかって言ったら、まあ、肌触りがいいところにもつながるんですけど、糸が細いっていうのがもう何よりの理由ということになってますので、まあ、風合いと通気性がいい理由っていうのが、まあ、この辺かなというふうに思います。で、次の吸収速乾性がいいってことなんですけど、これよくあの T シャツ買う時とかってもうよく出てるんですよね。吸収速乾性がいいですよみたいな出てるのがあるんですけど、もうこのパターンってタグ見てもらったら絶対そうなんですけど、吸収速乾性がいいって書いてたら 100% コットンとポリエステルが入ってるんですよ。で、その理由っていうのが、コットンって、まあ、綿の服ってあると思うんですけど、ああいうのってめちゃくちゃ汗を吸ってくれるっていうところがいいところであるんですけど、逆に乾きが遅いっていうのがあったりするので、コットン 100% の T シャツってめっちゃ汗吸ってくれるけど、脇とかにもビチョビチョになんかグレーの T シャツとかやったらもう色染まってる人とかいてると思うんですけど、あれってやっぱりコットン100なんで、この右手は何やろ、ちょっと直そうか、まあ、こんな感じでこう結構色が変わってることってあると思うんですけど、あれはコットン100倍やから汗は吸ってくれるけど全然乾かへんから濡れっぱなしっていう感じになってて、で、逆にポリエステルっていう素材はですね、汗は吸わないんですよね。汗は吸わへんけども、水気とか汗とかがこう生地に当たった瞬間にすぐに乾くっていうことになってるので、まあ、汗の吸収率は悪いけども乾きはめちゃくちゃ早いっていう、それぞれの欠点というか長所が生かされてる生地の割合っていうのがコットン、綿とポリエステルっていうこの配合になってて、だいたい吸湿速乾性って言ったらもうこの両方を掛け合わせてることが多いんですけど、もちろんこのエアリズムもそうで、綿が 71% でポリエステルが 25% ということになってるので、やっぱり思った通りやなって感じなんですけど、まあ、綿が入ってるからしっかり汗も吸ってくれるし、ポリエステルが入ってるから速乾性すぐピュって乾いてくれるということになってて、まあ、エアリズムに関しては 4% ポリウレタン入ってるんですけど、まあ、そのポリウレタンが入ってるのはもうこう単純に伸縮性がいいということでこう伸びるんですよね。まあ、その 4% が入ってるおかげで伸びるということになってるということになってます。まあ、以上がエアリズムの特徴かなと思うんですけど、まあ、エアリズムの動画って多分いっぱい YouTube 出てると思うので、僕はそれ以上に喋ること特にないかなと思うので、まあ、機能的なところをお話はしていったんですけども、次にデメリットっていうのがですね、あの最初に言ったみたいに糸が細いっていうのはめちゃくちゃ着心地もいいし通気性もいいっていうのはそうなんですけど、逆にデメリットっていうのもあって、まあ、それが何なんかっていうと、糸が細い分ちょっと強度が落ちるんですよね。だから長く着たいとか生地に負荷がかかった場合に劣化しやすいっていうのが、まあ、糸が細いちょっと特徴というか、まあ、シルクとかもそうなんですけど、シルクとかも糸が細いけど強度とかはないので長持ちするかって言われたらちょっと微妙になってきたり、洗濯とかもガンガンしていくと伸びやすかったりとかするっていうのもあったりするので、まあ、その辺っていうのがこのエアリズムのデメリットっていうことになってるので、まあ、劣化であったりとか強度が少し弱いっていうのがエアリズムの繊維から見て分かるデメリットかなという感じで思います。まあ、ですがこれ今やったら確か780円か790円くらいで売ってて、元々の定価でも1000円くらい990円くらいなんで、まあ、めっちゃ安いので買い替える感じで多分買い張る方がほとんどやと思うので、別に長く着るつもりなんかないっていう方も多いと思うので、まあ、それやったら用途にぴったり合ってると思いますので、まあ、そういうところで考えると、この価格帯でこの機能を出そうと思うと、まあ、ユニクロしか今はできひんやろなと思うようなアイテムになってるんじゃないかなという感じでは思います。で、ちょっとお乳首問題の話なんですけども、これ見えてるんかな、ちょっとわからないですけど、僕個人的にはですね、やっぱ形は出やすいんですよね。これなんでかって言ったら、これも生地的なお話なんですけど、ポリエステルが入ってるっていうことで、ポリエステルってしっかり人の体の形を拾ってくれるんですよね。いい意味でも悪い意味でも。だからおすすめじゃない人にもちょっとつながってはくるんですけど、体の形を拾いやすいので、例えばちょっと体型にコンプレックスを持ってある方とか、ちょっと体型があんまり出したくない方とかは多分この T シャツはあんまおすすめじゃなくて、それこそインナーで着る分には全然問題ないと思うんですけど、これ1枚で着ちゃうとしっかり体の体型っていうのを拾ってきたりとか、あとまあお手首ですよね、その OTB の方も拾いやすかったりするので、まあ、体型とかをあんま拾いたくない方っていうのはあんまりおすすめじゃないかなというふうに思いますし、もし仮に購入されるんであればインナーで使うっていうのは全然問題ないと思うんですけど、1枚で着ちゃうと結構しっかり体の形拾ってくれたりとか、まあ、それこそ体型によってはちょっとほんま肌着っぽくは見えたりするので、まあ、元々肌着やから余計それ風に見えると思うんですけど、まあ、見えやすかったりするかなと思うので、まあ、対策としては、まあ、白とかじゃなくて黒とか、色味の濃い色味を選べばまだ1枚で着やすかったりするかなと思うんですけど、まあ、白で似合うって言ったらよっぽど色が焼けてて体が締まってたりとかしないと似合いづらいんかなというのは、まあ、個人的には思います。まあ、僕自分で見ててもですね、これはめっちゃ肌着感あるなと思いながら僕も着てるんですけど、まあ、なかなか1枚で着るには白は人を選ぶんじゃないかなという感じでは思います。ゴブ丈
の方とかもうちょっと大きい方をあえて選べば、あのオーバーサイズで着れたりとかすると思うので、そんなんとかであれば1枚でも着れると思うんですけど、これやっぱジャストサイズなんで、ある程度体型もしまってやなあかんし、元々のポテンシャルが求められるような T シャツかなという感じでは思います。まあ先ほどみたいにですね、こういう風にあのシャツを上から着ちゃえばインナーとしては全然着れると思うので、まあ、僕今これ M サイズを着てるんですけども、まあ、こんな感じで着ちゃえば全然問題なく着れると思うし、なおかつ速乾性もあるので、多くの方は多分こう着はるんでしょうね。多分インナーとして着て、例えばこれで祭りとか行ったりとかしても、あ、祭りってめっちゃ汗かくじゃないですか。で、汗かいても、まあ、しっかりこの上着てるから、まあ、べちょべちょ感もわからへんし、で、なおかつ汗も乾いてくれるから、まあ、いいんかなというふうには思うんですけども、まあ、僕個人的な着方としては、やっぱ上にシャツ着た方が白の場合はいいんじゃないかなというふうに思います。まあ、色ついてる黒とかネイビーは1枚でも着れると思うんですけどね。ねってなんやろな。はい、ということでですね、まあ、最後は着用動画見てもらいたいなと思うんですけど、僕は今178センチ65キロで、これ今 M 着てるんですけど、 L も両方着ようと思ってますので、最後はそちらを見てもらって終わりにしたいなというふうに思います。ではですね、本日はユニクロのエアリズムコットンクルーネックティー半袖を紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line.